髪の毛が短くなりまして、歩いて、こんばんは。あ、もう12時、もうすぐ12時になるよね。12時までやるわ。今日はみーちゃんの卒業公演で兵庫に行って花だれ公演をしました。初見です。ネット服配信、ネットの服じゃなくてニットですから。お疲れ様、ありがとう。お水です。一期生全員出てきた時涙ない。ほんまに最後卒業セレモニーブロックで一期生が全員出てきました。シルママラン、はい、セムワン、こんばんは。髪の毛、さっきまで帽子かぶっとったけんさ、ぺたんこになってますけど、ちょっとだけ髪が短くなりましてね。もうみーちゃんが卒業してバナナ、あ、バナナじゃないバナナは間違いないんやけど、みーちゃんがもうなんかあったらもう会った時に、そう、いつもバナナをくれる。待って、今日めっちゃおにぎり飛んでくるんやけど、何？やべやべ、おにぎり、バナナの話するけど、おにぎりが、怖い、やめて、怖い、バナナやめて、バナナじゃなかった、ね、怖い、おにぎり、嘘嘘嘘って何これ。ありがとう。おにぎり派、パン派、いや、おにぎり派。あ、アフタートークの影響ですか。もうみーちゃん泣けるシーンだったのに、泣けるシーンはなんと、うわ、何でっかい。え、私梅好きじゃないんやけど、梅おにぎり来たよね、これきっと。梅、誰だ、ギフト、梅おにぎりをくれたのは誰だ。書いてないっす。あ、大きいわけじゃない、あれ。嘘だよって何？そんなのあるの？え、わかんない。知らんけど、めっちゃおにぎりね。いやー、もうみーちゃんはね、写真集も、もうすぐ、発表と同時に、私が写真集発売発表と同時に予約してくれて、で、予約のスクショもしてくれて、で、本当に発売して家に届いてからはもうレッスンにすぐ持ってきて写真集書いてくれたり、めっちゃ嬉しかった。 Amazon で予約してくれてました。 Amazon の特典がついてたっけ。そう、昨日はカープに行きました。そしてもう明日はさ、みーちゃんの卒業公演じゃけんと思っとってさ、外野で見てたんですよ。ちょうどセンターのところらへん、まあレフトの外野を買ったんじゃけど、なんかちょっともうほんとど真ん中でセンターにで、秋山選手が目の前にいて、でもうめっちゃ球がこう飛んでくるんですよ、向かってくる。これホームラン入ったとしたら、ホームランで負傷とかしちゃいけんけ、もう絶対避けようと思って、もう甲斐ココア石田みなみの卒業公演、ホームラン直撃のため救援とかになったらさ、いけんやん、怪我したらいけんじゃん。じゃけもう飛んできたらもう絶対避けようと思って、もう結構飛んできたんよ、ヒュー。いや、それがね、相手の攻撃の時でね。でもそれはニュースになるけど、それはおもろいけどダメじゃん。テレビは映ってないよ、昨日は映り込んでない。
木の輪って言ってんのあれだけ。この嘘だよのギフト何なんじゃろ、これ何、何が嘘だよ、嘘ついてないよ、負けほーん。そう何この垂れ幕、面白い女、水も滴るいい女、エイプリルフールね。嘘ついていいのじゃ。終わったけどエイプリルフール。いやほんまに株負けたし、ホームランボールキャッチテレビ映るね、そしたらマジで。負け方でした。新井さんの人形もらったん、いや私ね、行ったのがね18時半だったんよ。あのスタッフさんと2人で見に行ったんですけど、いつもお世話になってるカープファンの、カープファンの女性 A スタッフさんと一緒にいたんですよ。 A さんと A 子さんと、子ではないけど、で行けなかったんですよ、お仕事。時計18時20分ぐらい30分ぐらい球場に入って、でそしたらもう帰りにファンの方にばったり出会って、でも当たり前みたいになんかさ、その出会ったファンの方はさ「はっここか!」とかじゃなくてさ、なんか「おう!」みたいな感じでさ、私も逆に私から話しかけて「えっ!?おるんやけど!」ってしたら、 A 子さんが、まあ A 子ではないんやけど、 A 子さんが「え何が?」って言って「えファンの方おるんやけど」って言ってから「話しかけていい?」って言って、私から話しかけえ俺、そしたらねくれたんですよ、先着で2万人の方に、先着で2万人の方にプレゼントだった新井さんの、ほらこれ、いや待って、そんなことあるんだって、えっここはもらったって言われて、いやもらってないよって言ったら、そうそうもらってないよって言ったら、くれて、もう先着でもらったやつなのにいいんとか思いながらすぐ受け取った。でスタッフさんだったっけ、いつもプレゼントは検閲があるので、ちゃんとこれを検閲してもらってそうやって検閲、こう見て中身を見て開けて見てすぐもらいました。全然ためらあためらったよ、ちゃんと、えもらっていい、えもらっていい、もらっていいってスタッフさんにすぐ言って、えもらっていい、もらっていい、もらっていい、もらっていいっていう感じで、ラッキン、ありがたい。はい、あんなことでやってもカープで、いやもうめっちゃレッスン着みたいな、まあのレッスン着で行ったんですけど、難しい。うん、グレーピーそうもらいますのテンションでもらっていいって、すごい。いやでも先着2万人の方に配ったんですね、これ売ったとかじゃなくて、カップすげー、よかったです。見せていいよ、一回開けて一回戻したんよ私。そう嬉しい。昨日は寒かったです、少し。でもホームランボールに当たらないように気をつけた。いやマジでちゃん結構向かってきたんですよ、ほんまに。ホームランはこそなかったけど、結構私の方角に来たんよ一回。そしたら目の前に秋山選手が走ってくるわけやん、センター守っておけ、近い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 、
はい、こんばんは、吸い寄せたんかな。いやダメなんよ、相手チームの攻撃じゃけ。それはそうです。かいはー、今日は兵庫でライブでした。こんな感じですよ。おにぎりのせいで見え、おにぎり、似とる。え、ちょっと、荒井さんちょっとや、なんかスリムこれちょっと、こんばんは。カープをぜひ応援しに行ってください。皆さん。似とるってどういうこと？似とる？めっちゃしっかりしたフィギュア、ほんまに。大事にします。うん。いや、カープすごい。これを先着2万人の方に配布ですって。なんてすごい。バラです。ありがとうございます。クレートファンの方、ありがとうございます。そんなこともある。だってさ、あんなでっかい球場の中で会うこともある。なんかちょっとノーピとか、あのねえ、ノーピとアズミも言ってたらしいんだけど、会わんかったもん。明日は早起き、明日は早起きじゃないよ。あ、うん、早起きじゃない。てか今日はみーちゃん卒業公演だったけど、卒業メンバーが卒業するっていうのが、うん、あまりなんか時間が分かんかった。何曜日？日曜日じゃろ明日。おこしでナーピーター全部見てきた。あ、ほんまに。いいね。話しかけるんですか、そういう時は。私は自分から話しかけて。そう、あの、私、あの、ゆきりんさんの卒業公演、あ、卒業コンサート。卒業コンサートに行った時に、あの、ファンの方が、知ってるファンの方がいて、 でもほとんど知らない方がたくさんなんですよ、 AKB のファンの方。やっぱりシティホテートの時になかなか見ない方もいて、あ、見ない方ばっかりで、で私があのお話したことあるファンの方に出会ったら嬉しくて、あの横に早川さんがいるんですけど、一緒に来てくれたんですけど、自分がもう呼ぼ、もう名前がもう一文字目がわーなんですけど、わーあーめ、待って、ここまで言おうとしたんですよ。したらもう話しかけやめてって、もう早川さんがびっくりしちゃうからって言ってから、相手がね、ファンの方がびっくりしちゃうからやめてあげてって言ってから言いながら、あ、そうなんて、あ、こういう時は話しかけちゃいけんのんやと思って、あの初めてそこで、相手も確かに反応に困っちゃうから、こういう時は話しかけたらいけんのんだなっていうことを学んだんです。でもそれがまあ活かせてなくて、
マツスタジアムとかでは話しかけてしまいました。そう、かっぽい。そうです、でもきっとこれはいつまでたっても変わらないですよ。ウェルカム。会いたい、会いたい、嬉しい。ショート5回短くなってたろ、見える。これぞ私みたいな短さになった。ちょっと長かったもん。ショートカットになりました。もうなんかでもちょっとさっきまでね、その帽子かぶった帽子だったけんさん、ペタンコになってますけど、いやでもやっぱりね、メイク時間も一瞬で終わってね、みんなには頭を撫でられる。髪の毛短くなったらみんながね、頭を撫でに来てくれるんですよね。なんか触りたくなるらしくって、みんなが頭をよしよししてくれるのでいいです。頭撫でなでが恒例の。ゴリ、いや何もないですよ。頭が丸くなりました。明日はももの卒業公演か。え、ねえ、これ結べると思うやん。結べんけ。髪の毛減りました。減ったけどね、切ったんじゃけどね、まあ、毛量は減りましたけど。なせばなる、なさねばならぬ、何事も。なんか質良くなった。どうする、肌のキメまで見えちゃうやん。見え見えやん。バブミ、このペタですか。あ、そうね。え、ほくろまで見える。いつも消してるほくろまで見えるやん。このくらいいつも必要やろ。そのバブミがどうのっていうね、ほっぺた論争をねしてたんですよ今日ちょうど。私ってこのほっぺたがもういつまでたってもあるよねっていうね、こういつまでたってもこれがもうあるじゃないですか、このこれが。だからもう痩せても笑ったらプニプニになるわけですよ。これをもぎ取りたいって言ってから、ね、マネージャーさんに相談してみました。もぎ取れるわけないやんって言われたり、アリちゃんに隣で。悪くない、帽子かぶっとったけぺたんこないよ髪が。どうしても、え、もう57分。もうほら喋っとったら早いよ。
今日もさ楽屋で騒いどったらさ、騒ぐって言ったらあれなんですけど、あのあ地方、そしたら地方が、待ってほんまにおらんかなんてなんでほしい、寂しい、なんか静かになるって言って、確かにこんなにうるさいのがおらんくなったら静かになるかなみたいな思ったり、笑顔ですよ。いや騒いだっていうまで騒いでないですよ、ただなんか熱唱してたんです、音楽かけながら音楽かけながら熱唱してたんです。あと桜を見に行きました、昨日、あ、おととい、え、どうしよう、話したり近況、おやすみなさい、スラマパラン、ジュンパラギー。あの瀬戸内ツアー7周年ツアー、ぜひ来てくださいね。おやすみ、あ、ちょっとランキングね。13位サージカル、12位ピッチャー、11位スイム、10位バオバブ、9位癒し系、8位歩む、7位つか、6位北斗のタカ、5位スバル、4位コニョン、3位ウマ、ちゃん、2位アブテツ、2位は、あ、1位はライトニング、ありがとうございます。あ、みんなチケットをちゃんとゲットしてくれてるようで、まだまだあの今はまだ申し込み受付中だと思いますので、ぜひ来てください。バイバーイ。3、2、1。って消えるわけじゃなくて。